だったら、11時に夏まだすぐ持ってくつもりやもんな。死ぬのがじゃあ間違ったんちゃう？どうも死ぬの。で、ミスがいてはるから。そうやな、死ぬんだったら言うたら。多分ちょっとね、だからやな。ロープ、なんか形回ってるんじゃないかな。スタンのロープなんか切らなあかんやつあるの？あれはってるよな。スタンのロープが。いるからちょっとね。お腹が出るよね。あれですよ、分かってる。オイルが出るでしょ。あの選手待ってよね。ああ、こっち出とるね。で、これオイルそうだけど、中は出そうだし。大体の将来が承認できるのかな。